ます。では。よっしゃ、3月15日月曜日。せーの。英雄だな。さあ、今日もおはがきの全員集合してるぞ。よろしくお願いします。さあ、今日もアニメガルガクの中で初披露されるガールズガールズ最強曲をスタジオ生パフォーマンスしちゃうよ。よっしゃ、おはがきのみんな。それじゃあ今日も早速いくぞ。ちょっと待った。ねえ、なんかちょっとおかしくない？何？なんで岩井が勝手に仕切ってんだよ。おいおいおい、なんでって、今日は俺様がおはスタの MC なんだよ。岩井がおはスタの MC になっちゃったその理由、うん、これはこれを見てくれがった。どういうこと？今この頃で一番鬼ヤバな漫画ブラックチャンネル、魔界から来た悪魔系 YouTuber ブラックが人間の裏側を暴く鬼ヤバな動画を次々配信。そんなブラックが今日登場のコロコロ4月号で仕掛ける悪魔の企画が、みんなのもしもアニメにしちゃうブラックチャンネル鬼ヤバアニメ企画コンテスト。みんなが想像するもしもの世界のタイトルとサムネをブラックに送れば、なんと鬼ヤバパワーでマジでアニメ化されちゃうんだぜ。すごいすごいすごい。これで山形さんも一枚、冗談でこんなのを書いてみたかったけど。何？もしも岩井がおはスタの MC だったらどうなるのか。なんか悪魔のパワーでアニメを通り越して現実になっちゃったみたいだった。山形でかしたということで、つまり今日は俺様の好き放題やらしてもらうんだ。やったね。おいマイティーモリ、なんで俺だけはいける、なんでマイティーモリなんだよ。そうだぜ、お前ら別空間なんだよ。変顔対決しろ、変顔対決だよ。おい、いくぞ、せーの。すごい顔、面白いじゃねえかよ。すごい顔、お前ら最高だよ。よし、これが MC の力でやりたい放題なんだよ。やべえ、今日のおはスタ一体どうなっちまうんだ。甘いぜ。どうするよこれ、やばいぞ。やばい、本当にやばめ。ブラックチャンネル鬼ヤバアニメ企画コンテスト、詳しくは京都のコロコロ4月号をチェックだかった。さあ、ちなみに俺様はこんなものを応募しようと思ってるぞ。何？もしも頭がタコのタコ紳士が現れたらどうなるのか。どうしよう、オーエクセントリックエクセントリックじゃないよ。ヌアラもヌアラもツッコミよ、ちゃんと。おわがるの笑いよ、もっと。みんな、みんな聞いて、みんな聞いて、みんな時間が押せるぞ、うん、そろそろ今日も巻いていこう。おい、ちょっと待って待って待って、今日は俺様が巻いていく、いくぞ、巻いていく。いや巻いてーや、負けーよ。せー、いや、やっぱりやっぱり声ぶつかって、もっと巻いていこうぜ。次じゃあ行ってみるぞ。おい、ヨカ超ブリッコ忍者になりきってニンジャラのコーナー行け。おお頭最強に行けなくてんだよ。まず普通に最強、あ、優勝者決定戦、お頭最強にじゃらバクダ。おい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 、ヨーカ100点満点だよ。かわいすぎるよ。おはんさかって、おはん最強にじゃら決定戦決勝戦。前回の放送で忍者の神である宗主君が誰よりも先にダイブキクラフトをし一歩リード。しかし同じく忍者の神であるタクト君もそれに続き、勝負は運命の後半戦へ。一本が乱れ飛ぶバトルに、みんな瞬き禁止だぞ。でドローンに悔やましあっとどうもそれが圭介君も来た。この激しい今もそんたがすぐ取られる。タクト君がケイスケ君との読み合いに勝ち、一本
かしすぐにソウシ君に一本取られる。いきなり目の離せない展開に。大迫力の後半戦は CM の後、最後の1分はノーカットでお届けするぞ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。今月のコロコロはデュエマブロック満載、20周年特製スペシャルカード2枚にカードファイル、これだけはまともくん毎月ツッコミカレンダー、フォートナイトスキルアップポスターに忍者がガムッチカラクリ爆弾も、コロコロコミック4月号発売中。宝トミー自動早い、ギガ規制のギガさん、ギガコントロール、ギガチンさん、ギガアクロバット、ギガストリーム、トルネードコースセット、宝トミーキャップ革命ボトルマン、ペットボトルキャップをシュー、ターゲットを撃破、任天堂スイッチとまさかの連動、キャップをバンバン打ちまくれ、ボトルマンシリーズスワット発売新登場。最後の戦いはノーカットでたっぷりお届けするぞ。ソウシ君を狙っている。ソウシ君がこれ、お城機から逃げるか、だが捕まった。今まで見てきた戦いのスピードなのよ、すごい戦いだね。返り討ち、ケンタ君のお仕置きプレートもソウシ君が返り討ちに。そして試合終了までラスト1分、ここからおはスタ史上最高の戦いをノーカットで見てくれ。そうしか、すぐ追いかけたら攻めに行くと、忍者とかのちょっと圧倒されちゃうな、これすごい戦いだな。激しい戦いを早い早い、何かでも手を取られる、すごいわ。すげえ、こういったことが多かったち。ここは1位と2位が入れ替わったりしますけど、そうだね。例えば1位見てみましょうか。はい、現在1位は、そうしくん。でもまた一本マスターでとか、あのドローンマスターで変わってくると思うので、まだ分かりませんが。残り1秒、頑張れ。いいね、そうしくん、今立て続けて。さあ、残り5秒、2、1、最後まで試合終了。さあ、結果が出ない。熱いですよ。ドローンマスターをタクト君が取り、一本マスター次第では逆転。果たして結果は、結果はソウシ君が優勝。ソウシ君が最強。どうですか、気持ち。嬉しいです。そっか、2のタクト君惜しかったですけど、どうですか。悔しかった。そっか、悔しいよね。3位がケイスケ君でした。勝っても負けても楽しかった。それが一番なんだよな。レベルが高すぎましたね、今のは。やってやられて繰り返しでね、熱い戦いでしたね。ねえ、ソウシ君本当におめでとう。そして大会に参加してくれたおはトモのみんな、どうもありがとう。ありがとう。ソウシ君おめでとう。には優勝商品としてカッペの色違いコスチュームと月曜ハスタメンバーのサイン入りグッズを送るから待っててね。聞いて、実はね、スマニーも秘密の修行で忍者のパワーアップ中なんだよね。この模様は来週からお届けするから、みんなも楽しみにしててくれよな。おいおいおい、 MC じゃねえんだから黙ってろよ。じゃあ今日紹介したコロコロ4月号にも忍者らの付録がついてくるぞ。これゲットしてみてくれ。さあ次行くぞ。せーの、おはよう。今回の挑戦ラインはこちら。よっしゃ。
ズに質問、みんなのランドセルの色を教えて。さあ、オハガールのみんながどんな色のランドセルを使ってたか気になるっていう質問がオハ友から多く寄せられていたので、今日はスタジオで今ここで生調査をしていきたいと思います。何色だったんだ。で新学期も、ね、始まるからね、みんなも気になりますよね。はい、そうだね。若者みんなも自分のランドセルの色。ごめん。何ちゃっちゃ入れんなよ。こっちが MC なんだから。早速聞いていきたいんだけど、じゃあまずはあるあるかな。赤だった人。赤よりは4人。赤は素敵な色ですね。私はちなみに水色だったんですけど、水色だった人。はい。ありがとうございます。じゃあ、他であげてないももか、何色だったの？私、濃いピンクでしたね。濃いピンク。女の子らしいね。じゃあ、ファーはどうだったの？こげちゃんにあのピンクの縫い目。あー、刺繍が入ってたのか。今まで聞いてないんだ。聞いてないです。まあまあまあ。いいちなみにランドセルの採用手のサイバンさんの人に聞いたおはとの中からランドセルの人気カラーはこちらになっています。セイバンだね。さあ男の子は黒が多くて、女の子は赤、ピンク、あと水色と茶色が多いみたいですね。色があるんだね。おしゃれにコーディネートとかもできてめっちゃいいよね。ピンクじゃなくて紫でした。ねえ、パープル多いね。パープル多い多い。ごめんね。さあ、おはスタ調査隊ではみんなの気になる疑問を大募集中です。詳しくはおはスタのホームページをチェックしてみてください。よっしゃー、次は松丸くんの謎解き。岩井にタコ紳士にされちゃいました。タコ紳士、タコ紳士。ガンホン、この国をもっと笑顔にしたいんです。そのためにはパズドラです。ピンピン、幸福の喜び。日本は必ず幸せになれる。頑張って。清宮さん、二宮です。パズドラコラボ開催中。行くよみんな。日本、ナイス日本。オッケー、頑張る。行くよ。無料で遊べる任天堂スイッチ忍者ら、ノリがたっぷりのノリが大人のふりかけだ。大人のふりかけ長谷屋。ママ、バーボハルサメ食べたいな。いいわね、他に材料はいらないし簡単で美味しいのよね。はい、はいはいはい、助かるわ。中人のマーボーハルサメ。次回アニメパズドラはキングオブパズドラ3本勝負。2本目の相手は元絶対王者松原プロ。生まれ変わったビーストの脅威がタイガに迫る。アニメパズドラニュービースト松原は次の日曜夕方6時から。ひらめきパーティー。おはー、ひらめき王子松丸くんです。月曜日は読み取る力がアップする仲間作りアナグラム。君は限られたヒントから正解を見つけ出せるかな。それでは問題。言葉を並び替えて仲間になる2つの言葉を作ってください。それではいきます。レッツサーティー。この言葉の中にはどんな単語が隠されているかな。ここで分かった子は高次級。まもなく2つの単語の最初の文字を教えるよ。最初の文字はザ、オ、カ。声に出して読んでみたら答えがひらめけるかも。続いてどんな仲間の単語になるかを教えるよ。出来上がる言葉は川の生き物の名前。川の中にはどんな生き物がいたっけ。3、2、1、タイムアップ。それでは正解。今回の言葉を並び替えてできる2つの単語はザリガニ、カエルが正解でした。明日もとっておきの謎解きを用意してきます。そして大人気謎解き本第5弾が絶賛登場中。みんなもお手に取ってみてください。それでは今日も一日レッツスタート。ひらめき。今日のお天気です。全国的に晴れ、
気温は各地で昨日より高く4月並みの陽気になりそうです。福岡19度、東京では20度まで上がります。以上お天気でした。ありがとうな。この後はガルガくんガールズガールズ最強曲を披露だよ。名探偵コナンゼミ、コナンのアニメを楽しみながら謎解きゲームができちゃうよ。体験版で挑戦だ。名探偵コナンゼミ、アニメを見ていると、さあ謎解きの始まりだぜ。面白くてためになる謎解きがいっぱい。体験版で挑戦だ。お疲れ様です。いやー、飯でも一緒。また今度。あ、またいい日もあるわよ。おはよう。おはよう。お味噌汁。おなら、はい。朝毛はおはようの味がする。長谷園の朝毛、はい、はい。楽しく漢字や計算が楽しめるひらめけ謎解き学習。おはスタで放送された問題はもちろん、特別企画として人気の問題を10問追加。なんと11種類もの謎解きがあるよ。問題数は100問。ヒントを見ないで解けたら大好きだよ。君は何問解けるかな。家族や友達と一緒に楽しもう。ひらめけ謎解き学習5、ひらめきサーティー発売中。さあ、おまたのみんな一緒にタイトルコールだぞ。いくぞ、せーの、ひらめきサーティこの番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。クラシル、おはよう。グッバーニー、英語、モテモーゲン、ドイツ語、フジャンボ、スワヒリ語、国産クキー、キンダーテレビ。時は現代、ところは展開、すっかり怠けていた七福神たちは、お前たち島流しだ。展開の偉い神様スサノオ様に大目玉。そうして七福神は淡路島に流されてしまいました。困った。
鬱陶しい集まりでちね。ポイントがたまらないんだってさ。やっほー、遅れちゃってごめん。うわ、鬱陶しい。お祓いしたいくらいでち。人生スマイル忘れたら終わりよね。ミコちゃん、カラオケでも行かない？行くでち。弁言、お主も真面目に考えろ。私たちの一大事なのだぞ。一緒にしないでくれる？あ、神ポイント。しかも5つ。お主いつの間に。こないだのバレンタイン、スサノオのじい様に淡路オレンジチョコを1ダース送ったら押してもらっちゃった。そんないいねみたいに言う。それ賄賂じゃん。賄賂じゃないもん、プレゼントだもん。ほほう、弁天ちゃんには口で分かってん。うん、その手があったか。どうするんだ。通販サイトで淡路島の海の幸1ダースお届け。お、やったー、ポイントゲット。おー、わしもやるぞ。淡路島の玉ねぎ1ダースお届け。よっしゃ。いいの？そんなんでいいの？この前食べて美味しかった卵たっぷりプリンは1ダースなんだな。淡路牛丸々1頭ドーン。まだまだなんぼでもあるわい。食材の宝庫、淡路島超ナイス。お届け。こらー、エビちゃん言ってたよね。人間が神様忘れて神様の仕事を怠けるようになった。だから天界を追放されたって。はい。真面目に神様の仕事もしないで物でポイントを稼ごうとするなんて、そんなずるい神様忘れられて当たり前だよ。今日のポイント全部なくなったでち。ごっそんなー。